言語を選んでください。可愛い猫いるね。まあ日本語で始めていきましょう。ヘッドホンとマウスつけてます。大丈夫です。眼帯が二つある。はい、宅愛ラブチョイスというゲームやっていきます。なんか愛について学ぶゲームらしいんですけど、まあ僕もね弱い40を超え結婚してまあ子供もいるわけで、まあ、このあたりのステージはすでにクリアした。いわば猛者なわけですよ。何言ったのかちょっと僕でもよくわかんないけど、まあねそんな僕の実力を今回はお見せしようということでやっていきましょう。ストーリーを選択、あ、3つあるんだ。ラブゲーム、愛、距離、愛、探偵。探偵と愛って共存するのか。これ遠距離恋愛ってことだよねきっとね。まあラブゲーム、これ多分いっちゃんスタンダードなやつなんだろうね。行きましょう。僕の仕事はゲームを開発することです。今日はゲームジャムというイベントに参加しに来ました。あれ進まないんだけど、あ、これを押すのか。ゲームジャムはゲームを開発するイベントで、参加者が自由にチームを組み48時間以内に与えられたテーマでゲームを一から開発するものです。まあ、コンペティションみたいな感じのやつなんだろうね。ゲームジャムでは女子とチームメイトになれるという話を聞いたけど、僕のチームは男だらけ。目的が変わってんぞ。イベントは金曜日の午後からスタートします。チームの大半は初めての夜をゲームデザインのみに費やします。まあね、48時間っていうそういう時間制限あるわけだからね、もうその間は缶詰でしょ完全に。うちのチームは順調でした。ゲームアイデアを固めて各自のタスクも概ね決めた後、僕は少し肩の力を抜き休憩しながら会場を眺めました。隣のチームにいる彼女の存在に僕は気づきました。それがこの子か。で、この子ときっと恋に落ちるんだろうな。分かってるよ、任せてくれ。彼女のチームはまだ激しい議論を続けているようで、10分休憩だ、みんな頭を冷やして続けよう。彼女のチームメイトの人が少し大きい声で言いました。金曜の夜から始まって、まあもう12時間ぐらい経ってるわけじゃない。で、その時点でまださ、こういうなんて言うんだろう、大まかな部分も決まってないっていうのはかなり有識地帯だよね。チームメイトたちが続々と席を外して彼女を一人にしました。ノートに何かを書いたり描いたりしている彼女を僕はこっそり見ました。わかる。正直ね、僕もまあ陰な部分が多い人間だからね、わかる。話しかけるなら今しかないんだと思いました。でも大体さ、こういう時に話しかけられないよね。少し身だしなみをチェックし、自分なりの一番いい表情を急いで作ってみました。でもこれで話しかけんだから大したもんだよね、主人公も。もうその時点で僕の上行ってんだけど。え、じゃあダメじゃん。勇気を出して、彼女のすぐそばまで行きました。こんにちは、僕は、まあ、その町田君。僕たちのゲームアイデア聞いてみませんか。これはだって違うでしょ。これはもう、普通に自分のチームメイトに怒られるでしょ。いや、こっちでしょ。彼女の表情は少し気まずいと感じました。それでも、彼女は丁寧に自己紹介をしました。こんにちは。私はトリプルゼロと言います。コードネームだ。これ、もしかして何？主人公の名前、自分の名前は 4X で、彼女の名前はトリプルゼロ行くの？ゲームジャムが終わった後、イベント用の WeChat グループを通じて彼女と繋がることができました。あ、まあ、確かにイベントごとでね、こうやって連絡先聞くって、自然な流れのような気もするよね。最初は少し気まずかったが、彼女とはすぐに仲良くなって、日常生活の悩みなどを話し合うメルトモになりました。古っ。メルトモって今言うの？なんか昔はさ、それがショートメールとかさ、こう、夏の、ガチャガチャって開ける。な、ガラケーっていうのあれの。でさ、ショートメールとかでメルトモってたけど、今もメルトモってあるのかな？その昔、さらに昔のね、携帯電話がまださ、普及するかしないかぐらいの時はさ、もうパソコンでメール送ってたよね。本当に E メール送り合ってたよね。知らねえよ、今の子、そんな時代。僕のゲームは、ゲームジャムで賞が取れなかったが、これ以上ない大当たりしたなと、友達が言いました。ほ。彼女に出会えた僕からすれば、その言葉、痛いほどよくわかりました。どういうこと？2週間後、
彼女といつものように WeChat で話していました。そろそろ一緒に映画でも見に行ってる。お、めっちゃいい雰囲気になってんじゃん。食事をしたりするよう誘ってみたいと僕は思っています。任せろ。今日上司に怒られた。あ、仕事してるんだ。私は上司に言われた通りにしただけなのに、問題が出たら私のせいにするってひどい。こういうこと言うとダメだよな。どうしたらいいんじゃないのっていうのは、こういう、これじゃない、無難にね、コミュニケーションミスだけなのかも。単なるコミュニケーションミスなのかもしれないね。わざと君をはめる気はないだろう。多めに見てあげよう。上から目線。それにね、同僚たちみんな証言してくれないし、信用してくれないだろう。怖い。職場を変えろ、職場を。山田、こっちだよね。普通に考えてこっちだよね。本人でもないから、事情がよく知らないかもしれないね。だから下手に口出せないだろう。なんかちょっと、日本語がやばいな。やっぱムカつく。山田、うまいな。週末、一緒に休み行こう。まあ、リフレッシュのためにね。いいじゃん、いいじゃん。すごくいい流れじゃん。今週末、遊びに行こうよ。たまには気分転換も必要でしょ。お前。うん、おい、やったぜ。じゃあ、映画見に行く？そうだね。ホラーは、いきなりホラーはレベル高えだろう。SF も好きキャラあるからね。やっぱラブコメディな気がするんだけど、なんかラブコメディって狙ってる感、たっぷりなんだよな。この女の子の趣味とかわからないのかね。いや、まあでも無難でとりあえずまずは攻めてこうよ。ね。尖っていくのはそっから先でしょ。最近ならこの映画が面白そうだと思った。一緒に見に行こう。うん、わかった。いいよ。はい、おめでとう。じゃあ、今週末ね。まあ、ジーパンとパーカーじゃなくて、ちゃんとおしゃれしろよ。映画のチケットも予約済みだし、映画館の近くのいい店を探しておきたいとこですね。そうですね。念のため、何件か準備しておいた方が無難だよな。すげえな。ミニゲーム。良さそうなレストランをクリックしてお気に入り入れましょう。ブラック店はぜひ避けてください。初デートのために準備しましょう。はあ。いや、まあ、でも軽くさ、なんとなくのプランは確かにさ、考えるけど、まあでも確かに、いや、確かにそうだね。初デートとかさ、どっか特別なとこに行くっていうと、その周辺の美味しい店みたいなのは確かに調べるわ。スタート、はい。もう何をすんの？あ、こういうこと？はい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 。ブラック店っていうのは文字通りブラック店なのね。いや、こんなんに惑わされる僕じゃないよ。あ、もういいのね。全体的にミニゲームは簡単ね。なんだ。ちょ、余計なもん入れないでくれる？これでしょ。そんなんでね、僕を惑わそうったって、そうは問屋殺さねえよ。お、二つはまずい。これとこれ。おい、パーフェクト。これだけで十分じゃん。いや、もう。十分も十分でしょ。約束の日が、約束の日が、ついに来ました。ガランドだな。この映画大丈夫か？初デートで、初めて彼女の隣に座ることで、ドキドキを感じました。映画に集中しようと、自分に言い聞かせながら落ち着いたふりをして映画を見ました。こういうさ、エンドロールってさ、最後まで見る人と見ない人っているよね。僕は見る人なんですよ。映画が終わり、最後まで椅子に残っていたのは僕たちでした。あ、なるほどね。エンドロール見ない派ばっかりだったことか。なかなかいい映画だったね。うん、悪くはない。なんかこのコメント微妙だな。これからどうするの？飯でしょ。ここの近くにいい店を知っている。食事にしようか。こいつ、え、てかこんなん、僕の助けいらなくね？視線向きキャラじゃ、バカだろ。広東ヤムチャ料理、東南アジア系、回転寿司、これかこれなんだよな、僕。ちょっと回転寿司は、
まあ、選択肢としては初デートで選ぶとこじゃないよね。激辛しゃぶしゃぶは尖りすぎてる。っていうと、なんだろう。二人でさ、こう、お互いになんか、いろんなものを取って、それをお互いに食べ合って、それも美味しそうだね、みたいなこと言う。っていうと、やっぱやむちゃない気がするんだよな。うん。私、何でも大丈夫だよ。これ一番困るよね。まあ、言うけどね。聞かれたら。の手を繋げてよ。絵がすげえ可愛らしいね。月は彼女の顔に銀色の輪郭を飾って、昼間より愛しく見えました。急にポエムを読み出したんだけど。横で歩いていた僕は、頑張って胸の鼓動を抑えながら、少しずつ彼女に近づきました。おい。何をしようとしてんだお前。二人の間の距離がだんだん縮まって、口にしなくても二人のこれからのことがわかるように感じられました。え？もうそういう雰囲気になってるってこと？まあ、それは早いぞ。それでも僕は何か言う必要があったかな。これなんだっけ？月が今日は月が綺麗ですねってさ、あの I love you をさ日本語訳した時にさ、なんかやったって、なんだっけ、夏目漱石だっけ、なんかあったよね。月が今夜は月が綺麗ですねさ、いやまあもうシンプルに I love you でしょ。うん。こうして僕たちは付き合いおめでとう。いやなんか羨ましくなったんだけど。いきなりなんか羨ましくなったんだけど、チキショー。彼女とはよく話し合います。結構二人ともゲーマーなんだ。あ、そうか、でもそもそもゲームを作るコンペティションで知り合ったんだからそうだよな。ゲームは日常的にやってるよね、きっとね。二人の共通点など話題になりそうなものが見つかったら、僕たちは必ず見逃さずに話します。ほう。なんかあんまりこういうの意識したことないんだよな。僕基本的に自分のことばっか話すからね。って考えると。え、僕ダメじゃん。クソ野郎じゃん。相手が考えていることを知りたくて、相手の心の中まで覗きたいぐらいでした。いやー、もうなんか、ムズムズするな。切るね、また。あ、これ選択肢ない。うん、わかった。お電話で気をつけろよ。かけ放題とか。お、喧嘩。なんだこれ。言語を話す、言語。記号を話すんじゃねえ。まあ、喧嘩もある。何これ。え、これを選ぶだけだよね、僕はね。え、ちょっと待ってください。このゲームさ、中国のデベロッパーなんだけど、中国の女性ってさ、まあ、偏見かもしらんけど、強そうなイメージあるよね。喧嘩とかめっちゃ強そう。口喧嘩みたいな。以前と変わらずに、彼女は僕、よく僕に愚痴を言います。まあ、それは、僕が付き合ってるから、なおさらなんじゃないの？それを受け止めてくれるって考えてるからね。頭のいい彼女のことだから、細かいことで悩むはずがないと僕は思います。それは間違ってるよ。しかし、なぜ彼女はいつも細かいことで悩んでるように見えるんだろう。お前が大雑把だからだ。今日上司に怒られた。私は上司に言われた通りにしただけなのに。問題があったら私のせいにするってひどい。これなんか携帯で先あったね。同じような選択肢。え、これ同じこと言っていいの？ちょっと待って。まあ、これだよね。単なるごめん。お前ちょっと、目見て話せよ。それね、うん。え、同じこと言ってるよね。まるっきり。え、ちょっと待って。え、同じこと選ぶけど、僕。あなたまた同じこと言ってるみたいなこと言われたら、それは理不尽な気がするんだよな。追加で来い。あれ、来ない。え？近づけば近づくほど、遠くから見えない欠陥メニュー。いや、そんなんが当たり前でしょ。え、これはちょっとやめてほしいな。これはちょっとマジでやめてほしいな。え、僕ね、別に、潔癖症ってわけじゃないんだけど、まあ、僕のね、その奥さんの方が結構、綺麗好きっていうほどでもないんだけど、なんだろう。不潔じゃないんですよ。不潔が嫌いなんですよ。で、僕は、なんだろう。なんかね、お互いにね、
不潔は嫌なんだけど散らかってんのは OK みたいな性格で、ただその散らかってる許容範囲がやっぱりね僕の方が全然 OK で、なんか僕一時一週間ぐらい、まあ僕の奥さんがね旅行に出てて、僕が一人一週間一人暮らしたことがあったんだけど、食べかすとか散らかってるとかじゃなくて、なんでか知らないんだけど死ぬほど床にビニール袋が散らかったっていうことがあった。マジで足の踏み場もないぐらいビニール袋がブワーってっていうのがあったんだよね。あれなんでなんだろうな。いや、なんか買い物してビニール袋ペッって剥がして、それを床にポイってやって、でなんかやって、でそれはちゃんと片付けんだよね。でビニール袋はもう床にパッパパッパ投げ散らかしてるもんだからさ死ぬほどビニール袋だらけになったみたいな思い出がある。一緒に暮らす二人の間に食い違う時は必ずやります。まあそらそうよね、だって同じ人間じゃねえんだから。その時は僕が折れるか彼女が折れるかの二択だった。これはだから、まあでも究極的には折れるっていう言い方になっちゃうのかね。僕が残業を終え家に戻った時、彼女は大好きな韓流ドラマを見ていました。いいじゃないか別に。ただまあちょっとこれは本当に勘弁してほしいけどな。食べかすはお菓子の包装、ティッシュとかが散らかっています。なんか嫌みったらしくなっちゃうかもしれないけど、いやでもこれでしょ、やっぱそこは無言で片付けようよね。そこはさ許容してやろうぜ。時が流れ、私たちの出会いからすでに3年は経ちました。ああ、でもなんだかんだ言って3年間うまくやってんだね。私たちはゲームジャムで出会いました。最初に話しかけられた時は少しびっくりしました。あれ、これ女の子目線になってる。実は話しかけられた時少し嫌でした。その場ならもっと自然に話す内容があったでしょう。あ、え？そういうこと？自分たちのゲームはみたいなこと言うってこと？それ違うんじゃねえの？その後、私たちは WeChat のメル友になりました。知らないうちに、私に何があったら、最初に伝えたい人に君はなりました。これ彼女からの手紙ってことか。初デートのことはまだ覚えていますか？もちろん。つい数十分前のことだ。数十分じゃない。10分くらい前のことだ。初デートなのに、何も準備してくれなかったことは少しずつがっかりでした。私のことに興味、めっちゃ準備しましたけど。は？初めて手を繋いだ時のことはまだ覚えていますか？え、初デート終わった後だよね。そんないい雰囲気だったら、下手に喋って雰囲気を壊すよりも黙って手繋いでくれと。あ、わかる。え、わかる。ね、言葉いらないよね。付き合いを始めてからはお互いを知るチャンスも増えました。え、これ何？もう終わりに入ってんの？毎日のようにお互いの趣味、日常などいろいろと語り合っていましたね。でも、話はほぼ浅はかな話題にとどまりました。本当はもっと深い思いをぶつけ合い、お互いの心を知り合いたかったです。まあ、でも一緒に生活してるとね、自然とそういうことになるよ。僕もね、もう結婚して10年、12、3年になるのかな、もうね。でもね、大喧嘩みたいなのないんだよな。まあ、性格的な問題なのかもしれないけどね。時に喧嘩もするが、君と一緒にいる時間は楽しかったです。なんで過去形なの？喧嘩するとき、君は決して先に折れてくれないし、私も先に折れるのが嫌で、よく細かいことで大喧嘩になりましたね。まあ確かに、ね、人間の言語話してなかったもんね。稀には、私の愚痴を聞いてほしいときもありますね。まあそらな。細かいことで悩むべきではないとは知っているつもりですが、それでも、私のそばにいてほしい、話を聞いてほしい、気持ちを分かち合ってほしいと思いました。まあ、こういうことをするからこそのね、そう恋人とか夫婦っていう関係だと思うけどね。じゃなかったら別に友達とかさ、それこそオンラインチャットでいいじゃん。顔も見ない人でね、ただ愚痴を聞いてほしいんだったら、ツイッターね、ツイッターで。私が欲しいのは仕事みたいな冷たいアドバイスではないですよ。当然ですが、私たちにもいろいろと欠陥があります。どっちかに頼り切るのは間違ってると思います。まあ。まあそうだけど、まあそれも含めてなんじゃないの？でも、時に私の欠点まで包んでほしい時もあります。矛盾しているかな？いや、してない、してない。は？出てったんだけど。突然の手振り君、で、何これ？
私の気持ちを全て打ち明けるのは初めてかもしれませんね。そして最初ちょっと待って、え、なんで、ずっと一緒にいられなくて残念ですが後悔はしていません。付き合ってくれてありがとう。私はいろいろと学びました。お元気でさ、おい、ちょっと待ってくださいよ。え、はぁ、え、なにこれ、え、僕は負けたの、え、ちょっと待ってくださいよ。え、これね、あの、そうそう、あのマルチエンディングらしいんですよ。え、僕は敗北したってこと、このラブゲームに。え、そんな、はい、ということで、40を過ぎても愛の何たるかをまだ分かっていない男性がお届けしました。申し訳ありませんでした。ありがとうございました。